デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、Xiaomiロボットが起動しない場合のトラブルシューティング方法を詳しく説明します。まず、ロボットの電源が入っているか確認しましょう。電源ボタンを長押しして、LED インジケーターが点灯するか確認します。もし点灯しない場合は、充電器に接続してみてください。充電器に接続しても反応がない場合、バッテリーが劣化している可能性があります。この場合、バッテリーをチェックする必要があります。ロボットの底面にあるネジを外すために、適切なトルクスドライバーを用意してください。ネジを外した後、カバーを慎重に取り外します。内部のクリーニングも重要です。ロボット内部にホコリやゴミが溜まっていると、正常に動作しないことがあります。柔らかいブラシやエアダスターを使って内部を掃除しましょう。特にセンサーやモーター周辺は注意が必要です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家があなたのロボットを取りに来て、検査を行います。ネジを締め直した後、ロボットを再度組み立て、電源を入れてみてください。それでも起動しない場合、次に考えられるのは内部の配線や基板の問題です。これには専門的な知識が必要ですので、義務のない専門診断を受けることをお勧めします。修理前の見積もり提供も行っておりますので、安心してご依頼いただけます。電話不要、移動不要で、すべてオンラインで完結します。これにより、あなたの手間を省くことができます。最後に、Xiaomiロボットの問題は多くの場合、簡単な修理で解決することができますが、専門家の助けが必要な場合もあります。必要に応じて、サポートを受けることを検討してください。これで、Xiaomiロボットが正常に動作することを願っています。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。